切だ。今日は線路に面白いエレベーターを仕掛けたよ。お楽しみに。電車が来るよ。エレベーターのボタン、ポチッとな。タイ参ります。どこに行くんだ？地下1階、食品売り場です。デパ地下だ。お買い物は済んだ。さあ乗って。発車します。電車が来るよ。エレベーターのボタン、ポチッとな。タイ参ります。どこに行くんだ？ビヨヨンエレベーター、発車。上へ参ります。到着。電車が来るよ。エレベーターのボタン、ポチッとな。上へ参ります。どこに行くんだ？月の上に到着です。月のうさちゃんだ。発車します。電車が来るよ。エレベーターのボタン、ポチッとな。タイ参ります。どこに行くんだ？エレベーターを乗り継げば上に戻れるよ。下がった。今度は上がった。上へ参ります。なに？なんでここから出てくるの？出口を間違えちゃった。いたずらはほどほどにね。わあ、ちょっと下ろして。いたずら踏切の面白いエレベーター、これでおしまい。秘密の箱にはご覧いただきありがとうございました。いいねもしてね。チャンネルページにはいろんな動画があるよ。チャンネル登録してまた見てね。じゃあね、バイバイ。